TK 店長です。今日は夜釣りに来ました。今からシーバス、チヌ、タチウオなどを狙います。頑張ります。バイブレーションでいきます。来ました？来た？お、でかいね。この前より大きいね。成長してます。やったよ。チヌ。バイブレーションでチヌ。やりましたね。はい、おめでとうございます。釣れました。動画でやって。やりました。指3本。やったね。来ました。ママの方です。出ました。いいです。すごい。はい、来ました。指3本ぐらいです。入りました。来たよ。はい、来ました。ママです。すごい。釣れた。来た？はい。あ、お、何？おー、でかいやん。おー、でかいね。